ふもとすみれは、すみれかすみれ族に分類される小型の多年草の一種。学名の種小名は、ドイツ人のシーボルトに由来する。学名のシノニムの種小名は、コビドを意味する。和名は、山のふもとなどに生育することが多いことに由来する。地下径は短い。伏器性のすみれで、高さ4から6センチメートル。葉は、 長さ1から3センチメートルで卵型、または甲卵形、基部は心形、低い巨子がある。表面には普通毛があり、しばしば葉脈に沿って白斑があり、不入りふもとすみれと呼ばれることがある。裏面は紫色を帯びる。傭兵は2から5センチメートルと長い。花は白色で直径7から10ミリメートルと小さく、上辺は反り返る。側弁には普通毛があり、 稀に無毛。神弁の基部に短い毛がある。神弁は他の弁より短く、幅が狭く、紫色の錠が入る。巨は2から3ミリメートル。花柄は高さ4から7センチメートル。学編は高飛神経学。夏季は4から5月。低山地上の林下に生育する、麓もとすみれ日本の固有種。本州、四国、九州に分布する。 太平洋側の北限は岩手県欧州市。日本海側の北限は山形県酒田市。温帯から団体の痩せた低山地のやや乾いた林や日当たりの良い丘陵地の草地などに生育する。同じ三山スミレは説に分類される支配ミレに形態が似る。以下の同族との雑種が知られている。日本では以下の都道府県でレッドリストの指定を受けている。 静岡県の奥多い県立自然公園の特別地域などで採取等を規制する植物の指定を受けている。ありがとうございます。